マドカ、なんか思い出せた？うん、ずいぶん前のことだし。私たち5人が映っていたのは確かにこの建物ね。ねえ美咲、本当にここに来ればよかったのかな。写真の場所でも何も思い出せなかったし、もう帰ろう。私の言う通りにしてればいいの。まどかもあんな風になりたいの？そう、私たちを見てしまった。次は私たちの番だ。神隠しにあった5人が順番に。やめてよ。そういえばこの感じ。どこに連れて行くの？連れて行かないで。これ…美咲…美咲…
ここに鍵があるかも。戻りなさい。
せない。思い出したくない。早くここから出ないと。美咲を探さないと。Thank you.
言いたくない。誰も覚えていないことは存在しないことになるのだろうか。私には小さい頃の記憶がない。私がいた島のこと、住んでいた家のこと、そして父のことも。私たちが神隠しにあった以前のことは何も思い出せない。一緒に見つかった4人もあの時のことは覚えていない。かすかに思い出せるのは一つの旋律。マドカは岬と島に行くと私に告げ、戻ってない。あの島へは近寄らないで、ルカ。お母さん、知らない方がいいこともあるの。でも私は確かめたい。あの時何があったのか。